スポーツジャストワンをご覧いただき本当にありがとうございます。この動画の下に皆様の毎日をブラッシュアップしていただける素晴らしい朗報もありますので、どうぞ。紀平梨花四大陸に敵なし。フィギュアスケート四大陸選手権8日日本時間2019年2月9日、米カリフォルニア州アナハイム女子フリー。女子ショートプログラム SP5 位の紀平梨花、16、関大 KFSC が、フリートップの 153.14 点を記録し、合計 221.99 点で初出場初優勝を飾った。左手薬指を脱臼しながら、トリプルアクセル3回転半を決めると、自らの判断で2本目は2回転半を選択。今季フリー戦7戦トップに加え国際大会5戦全勝をしごとく導いた。 SP2 位の坂本香織は4位、同8位に並ばい、いずれもシスメックスは3位となった。紀平は無心で得点発表を待った。総立ちの観衆に包まれ腰を下ろしたキス&クライ。いつもは何点かなって計算するけれど、予想し忘れていた。国際スケート連盟公認のフリー自己最高 154.72 点へ、あと 1.58 点に迫る 153.14 点。153ってすごい高いじゃん。残り3人が演技し、初優勝が決まると全部飛ぶ気持ち。できることはやり尽くしたと、SP5.06 点差の逆転を喜んだ。勝負に徹した。浜田美恵コーチから3回転半について、1本目は絶対に飛ぼう。2本目は自分の感覚を信じて決めなさいと送り出された。前日の SP は1回転半となって0点。リベンジを誓い、フリー前の公式練習は4本連続を含む計7本を決めた。本番は1本目を 2.51 点の加点で成功させ、2本目は2回転ターン3回転トーループとした。思った以上にリンクに慣れていなかったので、無理することなく、安全にいい成績を残せるように考えた。シニア1年見ながら、冷静な判断で完成度を求めた。自覚が芽生えたのは、昨年7月末だった。その時点で、グランプリ GP シリーズ7試合のみの出場予定だった紀平は、全4戦 NHK 杯開催国枠の選考会に臨んだ。朝練習で飛んだのは、3回転サルコー1本と2回転。母メカさん47は、普段の試合前は、3回転を何本も飛ぶのに、おかしいと気の緩みを察し、練習後の車中で繰り返し、3度もそんなんじゃ絶対に落ちる。と、厳しい言葉を浴びせた。年に1回程度の雷で危機感が伝わった。22年北京五輪金メダルへの4年を逆算し、SP から3回転半を組み込めるシニア転向を決断。涙を流した紀平は、ごめんと、選考会の重みを再確認し、3回転半の成功で、躍進のスタート地点に立った。母は、それからジュニアモードが消えた。意識が変わったと娘を見つめる。3日前に脱臼した左手薬指を固定したが、フリーでは影響を感じさせなかった。紀平は、指が伸びていることで空気抵抗が大きくなる。強く早くを意識したと振り返る。何より、世界と戦う気概を大一番で示した。大会後は、日本で患部を再検査し、問題がなければ、チャレンジカップ21から24日、オランダに出場。その先の世界選手権、3月、さいたま市へ、ショート、フリーでミスない演技をしたいのは、変わらない目標ですと誓う。また、強くなった女王が、そこにいた。みんなの声、紀平梨花さんは、やはりものが違います。気がつけば国際大会5連勝です。キレキレで、足の先から、つま先まで気持ちが行き届いていました。やはり、これが、世界の中の頂点レベルですね。1本目のトリプルアクセルの出来で、2本目を回避したのは、すごい能力です。以前にも、失敗の修復で、
ジャンプのランクを上げたことがありました。審議体の限界を出し切る、あれだけの演技の中でこれができるのが、紀平さんですね。アダキューを押しての出場でしたが感じさせませんでした。本当に気持ちが強いですね。素晴らしいです。ただ、最後の膝をついての決めポーズを取るときに体がプルプルと震えましたね。これでもかと、終盤にジャンプを持ってきていましたので、筋肉が張っていましたね。左手薬指の精密検査をして、しっかりと治療していただきたいです。将来のある身ですから完治させてから、復帰してください。貫禄の逆転優勝に見えた。でも、まだ16歳、これからまだまだ進化するだろうし、打倒ロシアの一番手にいるのは間違いないし、とんでもないスケーターになり、オリンピック2連覇の夢さえ抱かせる。トリプルアクセルは当たり前のように飛び、4回転ジャンプも軽々やってくれそうな気がする。スター誕生でしょう。 GP ファイナル優勝後、周りが急激に変わったことにかなり困惑していて、インタビュー映像でもプレッシャーのせいかやや引きつった顔つきで答えていたので心配していたのですが、今大会の優勝で自信がついたのではないかと思います。 3A2 本目は紀平さん本人の感覚を信じて任せる濱田さんの判断もナイス。紀平さんの試合中の冷静さと決断力は16歳とは思えない。シニアに上がりたての選手とは思えないくらい戦略に長けている。どんな組み立てでも立ちどころにクリアする身体能力も女子離れしている。最後のポーズを決めるところでちょっとバランスを崩したのが可愛かった。母親もそうだし、コーチもそう。しっかり怒ってくれる人の存在は大きいし、それをしっかり受け止めて腐らず前を向ける本人の資質が素晴らしい。緊張とかプレッシャーとか絶対にあるはずだけど、どこまでも自分の演技に冷静ですごい子が出てきたなと。演技にも花があって滑ってる時は別人みたいになるし、これからすごい期待もあるだろうけど、そこには負けず自分の思うような演技をしていってもらいたい。最後までご覧いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。ムササビマークをクリックしてください。